なぜ電子レンジで金属は NG なのか。これは金属はマイクロ波を反射してしまい、火花が出たり故障の原因になるからです。電子レンジはマイクロ波という電磁波を使って食品の水分を振動させ加熱します。しかし金属はこの波を通さず反射させる性質があるため、火花が飛んだり最悪の場合は発火することも。特にアルミホイルや金属の縁がある容器は危険です。ちょっとだけならが思わぬ事故につながるかも。